村上工業の大橋です。今回は測量用ドローンファントム 4RTK を使って測量作業の準備をしていきます。それではどうぞ。ファントム 4RTK 開けていきます。ファントム 4RTK は測量専用のドローンです。ではジンバルガードを外します。プロペラをつけていきます。普通のファントムと同じようにプロペラも2種類あって、つける場所が決まってますのでつけていきます。黒いリングがついているプロペラはモーターの爪に黒い点があるところにつけます。銀色のプロペラは爪何もないんですけども、こちらの方につけていきます。合わせて押し込んで回します。カチッと止まったところが固定できます。最後にバッテリーを装着します。これで本体の方は完成です。こちらのコントローラーはディスプレイ一体型になっています。ディスプレイを広げてアンテナを立てたら準備完了です。バッテリーは裏側についています。ここを引っ張ると蓋が開いて、これがバッテリー。これを取り外して充電します。こちらは DJI の DRPK2 という GPS のアンテナを受信する機械になります。これは位置の分かっている基準点に設置して、ドローンを飛行させるときに一緒に作動させます。それでは起動させてみたいと思います。まずバッテリーを入れます。後ろの方に蓋がありますので開けてバッテリーを入れます。真ん中の電源ボタンを長押しすると起動します。今回ご紹介しているファントム 4RTK、 ファントム4と何が違うかということを説明していきたいと思います。上を見ていただくと分かりますけども、ファントム 4RTK、 普通のファントム4、ここの部分は、これは平らですけども、 RTK の方はこれが出っ張っています。これGPS のアンテナになっております。これとセットになっていますのがこちらのアンテナになります。こちらのアンテナとドローンのアンテナで GPS の電波を同時に受信することで機体の位置の精度が良くなりまして、写真を合成する精度が良くなります。コントローラーを起動します。電源ボタンを1回押してから長押しします。コントローラーは起動完了です。次はドローン本体の電源を入れます。ドローンも電源ボタンを1回押したら長押しすることで起動します。これで起動完了です。これでルートの設定をして機体が起動しましたので飛行の準備ができました。ここから飛行させていきます。今回は測量ドローンファントム 4RTK を使って測量作業の準備をしました。この動画が良いと思われた方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それではまた。